あれ？だよ。うん。バイバイ。どうも。楽しかったよ。ありがとう、よかった。はい、すみません。ありがとうございます。釣られる？釣られるかな。旅はね、おいしかった。転がっちゃうと大変だからね。はい。田淵さんありがとう。はい、ありがとうございます。バイバイ。バイバイ。ありがとうございます。本日はご乗車いただきありがとうございます。川野炭治郎です。皆さんは SL が好きですか？あれは初めて見た時に心底驚いてしまいました。すごいですよね。
お、すごい。はい、ありがとうございます。